早速ね、このね、PDRN リードルショットミストを使ってみたいと思います。霧が細かい。あ、潤ってる。すごいね、霧が細かいの。びっくりした。いい感じ。それ、目代わりで安く買えるかもしれない。要チェックです。それでは。